はい、こんにちは、大キャノンです。今日はね、やっとね、ちょっと今夏の大会の地区大会が終わったところで、いろいろあったんですけどね、なんとか次にも進めたので、男女とも、すごく良かったんじゃないかなと思います。そしてなんとね、いいことがもう一個ありました。はい、見てくださいこれ、ちょっとあれだな。はい、見てください、今川焼きの、やっと見つけました。ねずこです。はい、今までね、ねずこだけどこにもなかったんですよ。なんかもうみんなねずこ買っちゃってるみたいで、ちょっとなんか薄くなっちゃってますけどですよね。はい、でもね、ねずこをやっと食べれるということで、すごく嬉しいですね。はい、これでやっと今川焼きも、全ての柄を食べたということになります。はい、じゃあね、今日はねずこと、あとね、炭治郎の今川焼きももう一回買ったんで、食べたいと思います。ちょっと列車が来て、すごい貨物列車が来てますけど、食べますね。いただきます。はい、列車行ってました。これなんか今川焼きチョコレートって結構合いますね。食べました。はい、じゃあもう一個、なんと30円引きになってた。もうあれですね、結構売れ残ってるのかな、ねずこ以外は。はい、炭治郎も食べちゃいたいと思います。ではうまい。じゃあ、そろそろ電車来るみたいなんで、まあこれには乗らないですけど、人がいっぱい降りてくるんで終わりにします。では、皆さんまた月曜から頑張りましょう。では。